おはようございます。一睡もできなかった社畜です。寝るのを諦めて染料集めしてたのですが、エビちゃん苦手なので直接状に。降りようとしても中途半端なとこでプカプカしてしまうのでホームに戻りました。透明な壁って峡谷の神殿前だけじゃなかったの